カメラが冷蔵庫の中を撮影するので、買い物中でもビールがあと何本あるか確認できます。日立の新たな冷蔵庫は、冷蔵室のドアを開けたときに上部のカメラが自動で棚を撮影します。スマホのアプリから棚と左右のドアポケットの3箇所を確認でき、買い忘れやすでにある食材を二重に買うことを防ぐことができます。棚の奥は映りにくいものの、全体を見渡せるようにカメラを設置しました。来月発売で月に1万台以上の販売を目指します。